こんにちは、作曲家ギタリストの黒澤大輔です。さあ今回の動画なんですけども、チューントラック社から新しくリリースされましたスーペリアドラマー3用の拡張音源エリア33というドラム音源をレビューしていきたいと思います。約20年ほど前にチューントラック社が設立されまして、第1弾のリリースとなりましたドラムキットフロムヘルというサンプリング音源があるのですが、その当時の制作メンバーが集まって収録した拡張パックとなっているようです。言わずと知れたスウェーデンのプログレッシブデスメタルバンドのメシュガーのギタリストフレドリック・トーデンタル氏のプライベートスタジオの名前がエリア33ということですが、ドラムキットフロムヘル時代からトゥントラックのドラム音源を愛用している自分にとっても非常に楽しみな音源となっております。それでは早速詳細を見ていきましょう。それではエリア33をデフォルトで立ち上げた状態のまま鳴らしてみたいと思います。はい、というようなサウンドです。メーカーとしても一番最初の状態というのは一番聴いてほしいサウンドでもあると思いますので、ドラム音源に限らず全ての音源でデフォルト状態で鳴らしてみるとその音源の方向性が見えてくるかなと思います。あとは非常にオープンなサウンドをしていて、リリースが全体的に長めに感じました。例えばバスドラム、このドワーンといった後に他の太鼓の共鳴なのか余韻が割と長めに感じますね。スネアとかも同様です。で、全体的にローの方がそんなに大きく出していない状態なのかなと思いました。アナライザーで見るとこんな感じですね。このあたりも含めてナチュラルな生のドラムの音により近い状態と言えるかもしれません。で、一目で分かる通りシンバルやタムなど非常にたくさんの種類を一度にロードすることができます。例えばタムなんかですと全部でフロア含めて8個ありますね。で、他の拡張パックあるいはデフォルトのドラムキットでもここから別のキットからタムを足して読み込んだり、シンバル足したりとかですることで、いくらでもタムを並べることはできるのですが、やはり部屋が違ったりとかタムのメーカーだったり叩き方だったりが違ったりするので、ちょっと読み込んだ方の太鼓が浮いてしまうなんてこともあり得るのですが、このように同じ部屋で同じ音源として収録されたタム同士で鳴らしてあげる方がより統一感が得られるということになります。で、これだけ種類があるということは、もちろん全部使う必要は全くなくて、例えばタム2つでフロア1個にするにしても、じゃあこの2つにするのか、あるいはじゃあこの2つにするのかという自分なりの組み合わせができるので、そういう意味でも自分のオリジナルのキットを組むのが結構楽しくなると思います。まずデフォルトのキットはラディックのキットで、タムもラディック、スネアもラディック、ブラックビューティーというキットになっています。他にもいくつかキットあるので読み込んで鳴らしてみましょう。ではメタリックキット、こちらもラディックの別のドラムキットで、タムもラディック、スネアもラディックとなっています。割とカンカンとした感じのスネアサウンドですね。そしてスティールキット、こちらもラディックの別のドラムキットですね。こちらも割とオープンなサウンドしていますね。そしてインシグニアキット、こちらはグレッチのバスドラムで、タムもグレッチ、スネアもグレッチになっています。これはグレッチのドラムキットですね。続きましてはインパクトキット、こちらはバルスドラムスというメーカーのドラムキットで、バスドラムとタムとスネア全部バルスドラムスです。
はい、結構好きなサウンドをしていますね。そしてリキッドキット、こちらは、パールの26インチのバスドラムと、同じくパールのタム、そしてソナーのスネアとなっています。最後はレッドキット、 K ドラムスというメーカーの26インチのバスドラムとタムも K ドラムス、スネアはソナーのスネアというキットになっています。はい、こちらも26インチのバスドラムになっています。はい、以上が、ざっくりキットのご紹介です。でもちろんスネアはもっと種類がありますし、バスドラムもいろんな種類があります。同じ口径でも、フロントヘッドがないものありと複数種類収録されておりますので、例えばこのバスドラムなんかは26インチのフロントヘッドなしですので、かなりジョン・ボンナム的なサウンドを得られるんじゃないかなと思います。ではシンバル系ちょっと見ていきましょう。ハイハットは3種類ですね。通常が14インチですので、ちょっと大きい15インチが2種類と14インチが1つという感じで、まずはマスターウォークスな感じで、次はカスタムポインター。はい、そして14インチというようなサウンドになっています。15インチのクローズはこんな感じで、次の15インチは、そして14インチはこんな感じです。まあ、思ったほどガシャガシャ系のサウンドではないかもしれないですね。そしてクラッシュとかチャイナ系は、全部見ていくと大変なのですが、まあ、これだけあればクラッシュ系はどこかしらに気に入るサウンドはあるんじゃないかなと思います。軽くいくつか鳴らしていきましょうか。全体的に割とやはり生っぽさというか、思いのほか上品な感じに収録されておりますね。ではチャイナをいくつか聞いていきましょう。でチャイナシンバルって結構人によって好みが違うんで、まあ、ハイピッチで軽やかにシュパーンと抜けるのがいい人もいれば、重くガシャーンってなってくれるのがいいなって人もいるので、自分自身も結構気にするところではあります。じゃあチャイナ、まずは右のチャイナから、20インチ、22インチ、20インチ、はい、そして中央やや右のチャイナですね、21インチ、22インチ、16インチ。やはり20以下のチャイナになってくると、こうハイピッチで抜けがいいサウンドが出てくれますね。で左にもチャイナあります。20インチ。そして14。はい、というような感じになっておりまして、あとはスプラッシュも、リリース短めでハイピッチでこう貫いてくるようなスプラッシュもあれば、小さいクラッシュみたいな感じでふわっとなってくれるものもあると思うので、これもちょっといくつか聞いていきましょう。まず8インチ。はい、10インチ。いいですね。もう一つ10インチ。はい。そして12と14の重ねシンバル。はい、スタックみたいな感じですね。で、右にもスプラッシュありまして、11個目。で、もう一つ10。はい、そして10と10の重ね。以上がスプラッシュ系ですね。もしかして他のところにもちょっと紛れ込んでるかもしれないのですが、まあ、ざっくりスプラッシュとチャイナはこんな感じです。で、この音源で僕が意外だなと思ったのは、重ねシンバルがほとんどない、こっちの右に10インチと10インチの重ねがありますね。はい、だけど、これと先ほどの14と12の重ねぐらいで、他に重ねはないっぽい。
ぽいですね。あ、こっちに10と10があります。ですのでこの3種類です。どうしてもこのエリア33スタジオ、メッシュ側のギタリストですよね、フレデリック・トーデンタルさんの所属するバンドの、あのメッシュ側というバンドを想像すると、あの重ねシンバルはあるのかなと思ってしまいますが、あれはトーマス・ハッケというメッシュ側のドラマーさんのスタイルですので、このキットの収録で叩いたのはトーマス・ハッケさんではないという点ですね。ではタム系も改めてちょっと口径とかをチェックしていきたいと思います。で、このここにインチ数が書いてあるのですが、日本だと口径×深さで口径の方を先に書くことが多いのですが、海外ですと深さを先に書いて口径を後に書くということがスタンダードっぽいので、後ろの数字が太鼓の円の大きさになります。ですのでタムは、このラディックのキットにおいては一番上が12なんですね。まあ、通常ですとこんだけいっぱい並べるのであれば一番上が8とかからになるのですが、かなり大きめ寄りの多点キットということになりますね。で12、13、14、15で1個減って14で16、18で20のフロアタムですね。これ非常に珍しい大きさですね。この大きさになると、あのゴングドラムというバスドラのヘッドを張って鳴らすフロアタムみたいなモデルが多いのですが、これはおそらくあくまで大きいフロアタムという感じっぽいですね。ジャズ系のドラムキットなんかだとバスドラムが20インチとかだったりするので、まあ、それを考えても相当大きいフロアタムという感じですね。でその他のキット、グレッチだったりパールだったりっていうのは8から始まってるので、まあ、こちらの方が一般的な多点キットみたいなサイズになりますね。一番高いのはかなりハイピッチなはずです。でほとんどの人は、まあ、タムは3個ぐらいでフレーズを作ったりすると思うのですが、よっぽどこの多点のタムを上からトロロロロって流したいとか、タム回ししたいっていう目的がなければ、もう使うサイズだけに絞った方がいいと思います。このリムーブをして、まあ、必要ないのはここにはしょってあげるというふうにした方が、例えばここで3つのタムを回しているのに、近い口径だけでタムが流れてると、あんまり音程の変化が少なくなって、せっかくダイナミックにドゥルルンって鳴らしたいのに思った音程差になってくれなかったりするので、まあ、このように中間を間引いてあげるとかっていうのもコツの一つかなと思います。では今までドラムキットの方を注目していきましたが、今度はマイクの方を見てみましょう。これが全マイクトラックでかなりの数があります、ね、で注目すべきは、キックはインアウトあって、もう一つこのバターというバッターですか、日本語的に言うとっていうマイクトラックがあるのが特徴ですね。ちょっと一個ずつインアウトバッターと聞いてみましょうか。まずはキックのインから、はい、アタック重視の音ですね、かなり。そしてアウト、はい、これがアウトのマイクです。でエフェクトは冒頭からずっと何もかけていない状態なのですが、このように歪んだ感じのサウンドになっているので、もともとこういう音で収録されているという感じですね。そしてバッター。はい、おそらくバッターというぐらいですから、こうヒット感、アタック感を重視したトラックかなと思います。個人的にはこっちの方がよく聞くキックのインマイクの音に近いのかなと思ったりもしました。このインマイクの方だとかなりハイの方も出したりとかというように感じました。で、キックのステレオというのもあるんですね。これも聞いてみましょう。はい、こちらも若干歪んだ感じのサウンドで収録されています。では続いてスネアの、マイク、一通り聞いてみましょう。はい、ダイナミックマイク1、そして2、はい、そしてコンデンサーマイク、そしてボトムマイク、はい、これは今、デフォルト状態ですとキックやタムのかぶりが、スネアのボトムマイクにも
入っている状態で、まあ、これが不要であればここら辺をオフにしていけばスネアだけにしたりとか、あとはかぶりの音量なども任意に調節できます。ここですね、かぶりの音量オンオフと、フェーダーでかぶりの音量を任意の音量に変更できます。個人的には太鼓系がこのように全部ボトムマイクにかぶりが入っている方が、タムが鳴っている時、あるいはキックが鳴っている時とかに、このボトムのスネアの裏側に貼ってある、スナッピーというバネがザラザラいってくれるので、タムやキックがよりザラついたかっこいいサウンドになってくれるように感じます。それではステレオ、スネアのステレオトラック聞いてみましょう。はい、という感じで、キックの方もそうでしたが、そんなにステレオ感を感じないので、まあ、マイクは2本立てて、左右で立てているのかなと思いますが、いわゆるリバーブだったりアンビエントマイクのような広がりのあるステレオのマイクではないという感じですね。全然普通のモノラルのマイクだったりとか、あとはモノラルのルームトラックみたいな感じで使ってもいいのかなと思います。各トラックにそのようなステレオトラックがあるので、やはりルームマイクの一種、のように捉えてもいいのかなと思います。試しにそのステレオと書いてあるトラックのみソロにしてフレーズを聞いてみましょうか。なかなかこういうマイキングで収録されていることが少ないのでちょっと興味ありますね。この状態で再生してみます。はい、という感じで、タムはステレオ感がすごいありますが、キックやスネアはちゃんとセンターにいてくれるというようなサウンドになっておりますね。で、これだけいっぱいトラックあると本当にちょっと迷ってしまうところではありますが、まあ、基本的にはこういうのに一個ずつ聞いて、あ、このトラックを例えばキックのインとして使いたいなと、キックの低音を補強するのに使いたいなとか、アタックを補強するのに使いたいなとかっていうふうに分けていけばいいのかなと思いますので、必ずしも全トラックを使う必要はないということですね。その時の気分とか、曲調によって分けてもいいと思います。ではシンバル系はまずはじゃあオーバーヘッドのマイクがどんな音をしているか。はい、という感じでですね、クラッシュ系がかなり迫力あるサウンドで収録されてますね。ではこのシンバルズ、これはまたオーバーヘッドとは違うのかな。ちょっとじゃあこっちも聞いてみましょう。はい、という感じでこちらのトラックは各シンバルの近くに立てて一本一本取ったみたいなニュアンスに近いのかもしれないですね。特にスプラッシュだったりとかチャイナとかアクセントでしっかり聞かせたいけどオーバーヘッドの中だとあんま抜けてこないなっていう場合とかに、ここで足してあげたりとかするとしっかりそこの任意のシンバルを抜けて聞こえさせることができるのかなと思います。じゃあリア、モノ、ではルーム系を一旦全部ロードしてみましょうか。デフォルト状態ですとこのオーバーヘッドと、シーリングクロースというマイクがアクティブになっていましたが、一旦全部読み込んでみたいと思います。ここの読み込みのメモリがかなりすごい数値になると思います。通常ですと、まあ、多くても6000メガとかぐらいかなと思うのですが、ここを全部ロードすると、余裕で1万は超えていくという感じになっていますね。ですので、メモリがパソコンに積んでるメモリが少ないと、一気に全部ロードするっていうのは難しくなるかなと思います。まあ、そういう面も含めて考えると、まあ、このトラック、ルーム系のトラックを全部オンにしてでバランス取って使うっていうのはあんまり現実的ではないかなと思います。ですので、まあ、それぞれのトラック聞いて、今回のモノトラックはこれにしようかなとか、今回のアンビエントのマイクは遠めにしようかな、近めにしようかなみたいな感じでいくつか目的に応じて選んでいくのがいいかなと思います。ではリア、モノからソロで聞いてみましょう。はい、続いてリアのクロース。
はい、ではアンビエントのミッド。はい、続きましてアンビエントミッドのモノ1。はい、かなり上の方がしっかり出てる感じのモノトラックですね。ではモノ2。はい、こちらの方が上の方がマイルドで、まあ一般的によく聞くモノトラックに近いかなと思いました。そしてファーのモノ、ちょっと遠いモノラルトラックですね。はい、そしてシーリングクロス、シーリングということは天井の方に高めに立てているのかなと思います。はい、ではシーリングのミッド。はい、そしてシーリングのアウェイ、アウェイということはかなり遠くなのかな。はい、もしかしたらマイクの向きがアウェイなのかもしれないですね。シーリングのファー。そしてガレージと、これはスタジオの外のガレージに立てているマイクのようです。ですので多分防音の扉を少し開けて、そこから漏れてくるサウンドをリバーブ的な感じで撮ってるのかなと思います。聞いてみましょう。はい、まあ、リバーブ代わりに使ってもいいと思いますし、ここのブリード、かぶりの値を例えばスネアだけとかにして、スネアのリバーブみたいな風に使っても面白いかなと思いました。はい、以上がエリア33の特徴的な部分ご紹介していきましたが、最後にちょっとプリセットをいくつか選んで、ここから作り込むとどういうサウンドになるのかなというのをご紹介したいと思います。で、これらのプリセットを読み込むと各トラックのエフェクトなども全部見ることができますので、どういう設定にしてかけているのかなとか、あるいは例えばキックのバッターのトラックは位相を反転させているだとか、ルーティングですね、このプリセットの場合はこのテイルというトラックをバストラック作って、そこにセンドして、そこにリバーブだとかをかけたりとかして、でそれらを全部マスターでまとめて、でさらに EQ だとか加えているという感じですね。このあたりの手法、技術だったりとかも学ぶことがプリセットからはできるので、あんまり自分自身もスーペリアドラマーの拡張キットにおいてプリセットから読み込んでそのままみたいなことはあまりしないのですが、一通りこう見ていくといろんな手法でミックスされているので、使っているトラックだったりとかも参考になるので、そこも拡張ドラムキットの価値の一つかなと思っています。で、本当プリセットによって多種多様なやり方で、まあ、あえて一辺倒にならないようにしているんだとは思うんですが、例えばパラレルコンプみたいのをしているプリセットもあれば、そうでないプリセットもあったりとか、リバーブプラグインとしての人工的なリバーブでリバーブ作っているプリセットもあれば、アンビエントなどをリバーブ的な加工をして使っているトラックもあったりとか、本当人それぞれという感じですね。いろんな手法をプリセットから学ぶこともできます。で、他の拡張音源も、そうなのですが、傾向としてこのプリセットの、特定のエンジニアさん、プロデューサーの方のプリセットと、トゥーントラック名義で収録されているプリセットとあって、まあ、全体の傾向としてトゥーントラック名義の方が汎用性が高いものが多いかなと思ったりしてます。で、おそらく意図的にいろんなサウンドを入れるようにしているのかなと思います。で、固有の名前が書いてあるプリセットは、まあ、その人の趣向とかスタイルが色濃く出ているので、よりエクストリームなサウンドが多いかなと思ってます。で、やはり同じ人が複数作っているので、幅の広さっていうのは狭いかなと思っています。まあ、その分
尖ったサウンドだったり特殊な手法でルーティングされてたりとかするので、そのあたりにちょっと注意して聞いてみてください。ではまず何個か、個人的に気に入ったサウンドをプリセットから聞いていただきたいと思います。まずはトゥーントラック名義の方からハイ&ローです。ドラムだけの状態と、他の楽器を一緒に合わせて聞いた状態と両方聞いてください。はい、そしてもう一つはサウンドアンノーン。こちらはダニエルさんのプリセットですね。はい、続きましてはトゥーントラックの方からファントムというプリセットです。はい、そしてもちろん、MIDI データ集も収録されていますので、フレーズ集ですね。グルーブタブからエリアス33を選び、このようにいろんな種類が収録されています。そしてその DAW のテンポに合ったテンポで、視聴することができますので、このように気に入ったサウンドがあったらドラッグすると MIDI データとして貼り付けることができます。はい、いかがでしたでしょうか。やはり注目すべきはバリエーション豊かなルームマイクの存在ではないでしょうか。そしてドラムもシンバルもかなりの数が収録されておりますので、大は小を兼ねるといった思想が伝わってきます。サウンド的にはなかなかオールジャンルいけるというものではなく、また初心者向けというよりかはかなりクロート向けの印象を受けましたが、自分も早速実際の楽曲に導入してみて、さらに深い部分を探求していきたいと思っております。はい、それではこちらの動画がいいなと思っていただけましたら、高評価やチャンネル登録などをよろしくお願いいたします。ありがとうございました。